日本財団が推進する海と日本プロジェクトの一環として岩国市に伝わるアニメーションが制作されることになり、去年6月実行委員会が設立されました。この海の民話の町プロジェクトは海にまつわる民話をアニメーション化するもので、去年7月にはプロジェクトのメンバーらが福田市長を表敬訪問し、海の民話の町認定証が贈られました。岩国市では広島県宮島の厳島神社で祀られている一木島姫の御事が立ち寄ったとの言い伝えがあり、また市内の地名の由来にもなったとされていることから、岩国と宮島のつながりをテーマにしたアニメ海の姫宮の旅が制作されました。この松の木を絹掛け松と呼ぶようになり、1月下旬には監督を務める沼田慎之介さんらが岩国市役所を訪れ、完成したアニメを福田市長に手渡しました。それぞれの地域で、まあ、学校等でも活用させてもらいたいと、そしてさらにこの地域のまた兄弟を深めていただきたいと思いますし、また我々としても大いに活用させていただきながら岩国市の魅力をさらに広めていきたいというふうに思っております。このアニメは動画投稿サイト YouTube で配信されているほか、今後地元の子どもたちへの上映会も予定されています。海と日本、ご覧いただきありがとうございました。 Twitter、Instagram、チャンネル登録お願いします。